とでは社会心理学A って書いてあるけどそれこれ、はい、社会心理学のところです、はい、講義内容を、まず確認してください。15回こんな風に、いきます、はい、で社会心理学という名前がついてますけど、おそらくこういう話って、図書館に入ってるような社会心理学っていう本を見ても載ってないと思います、はい、むしろその社会とかそれからまあ似た概念に文化ってあるんですけれども、そういうその社会とか文化っていうものがどういうものであるかとかですね、社会とか文化について考えることが必要なのかって、必要であればその意義は何か、そして、臨床を皆さんやってる方なんで、臨床心理学でどういう意味があるかっていうことを考えていきたいと思ってるんです、はい、そのために、非常に原理的な、社会とか文化についての原理的な話もします。原理的っていうのは普通にみんな社会とか文化ってあるって思ってないですか、本当にあるのかとかですね、どうしてあるのかとか、じゃあどこにあるのっていうようなところから始めていきたい、でその上で社会とか文化っていうのが、あるなという前提に立ってどういうような研究があるのかっていうことをできるだけ広く紹介していけたらというふうに思っています。で中身はほとんど臨床心理学に関係ないことなんですけれども、他の授業で臨床心理学についてはいっぱい学ぶと思いますので、そこにその属していない分野の話を聞いて何かの足しにしてください、はいはい、同じような話になると思うんですよね。例えばその特定の分野についてだけ集中的に学んでいるとどうしても考え方とか発想というのが似てくるような気がするんです。ですからその臨床とはちょっと違うところから眺めてみることによって、その今中心に学んでいる、臨床心理学とか臨床実践というものに深みが出るんじゃないかなっていうふうに期待してます、はい、ということでこの授業を進めていきたいと思っていますが、はい、はい、15回分こんな感じですけれど、はい、いい、大丈夫です、いいですか、はい、で毎回ですね参考文献というのが記してあって、次回はこれなんですよ、これこれこれっていう、でこれ読んでこいっていうふうにね、多分アメリカの大学だったら言うところですけど、日本ですし日本語じゃないんで、それは言いません。でなんでこういうふうに文献っていうのを紹介してるかっていうと、私の話が何に基づいてるかっていうことを明らかにしておくという、はい、でね、もっと知りたいとか、あれなんかそんな話なのっていうような疑問があったらすぐそのネタ元に当たれるようにするのが親切かなというふうに思いましたので、文献はそのために挙げてあります、はい、ということで、あと成績評価の方法は確認しておいてください、はい、そうですね、毎回準備をお願いすることもたまにあります。たまに、うん、これ読んでいてとか、こういうことについて考えておいてねとかっていうことがあります。それからそうですね、今日の授業でどういうことを思ったか考えたかとかっていうことを記してもらうこともあります、はい、で、そういうことをやってもらって、平常点として60点分を評価したいと思います。で残り40点は期末レポートで評価するわけですが、そのテーマはもうすでに決まっています。あなたにとって社会心理学もしくは社会心理学的思考は、要するにこの授業で学んだことだと思ってください。どのような意味で有益か無益か、はい、あなたにとってなので個人として生きているあなたでもいいし、それから、臨床心理学を学んでいるとか臨床家を目指すあなたでもいいんですけど、そういう立場から見たときに、こういうことは
なんか有益だなとか、知っといて損はなかったなとかですね、こういうことは別に考えなくてもいいんじゃないでないかなとかっていう、そういうあの学んだことについて自分の価値づけをしてほしいんです、はい、うん、そういうことをレポートに書いてもらうことになります、はい、で、まあ、さっきも振り返りってことを言いましたけど、振り返りをお願いしなくても毎回の授業で思ったこととか疑問に思ったこと、意見とか感想っていうのを書き留めておくとレポート執筆が楽です、はいはい、ということなので、あのレポートのね、あの時期が迫ってくるとみんなヒーヒー言いながらやるわけですけれど、あのそうならないために、あの日頃そのレポートの、ネタをですね、あの積み上げていってください、はいはい、そういうふうにあのしていきたいと思います、はい、よろしいでしょうか、はい、では、今日は、まあ、最初の社会心理学をやるかという、はい、実際皆さんに社会心理学的にこの世の中を見るということをやってもらうんですね、はい、うん、でそれを体験してほしいんですけど、まず最初にですね、あの身の回りに社会とか文化っていうものを発見するっていうことをやってほしいんですよ、うんうん、でここに社会があるなとか文化があるな、現れてるなって思った場所とか物とか出来事とか何でもいいんで、あのここに私は社会とか文化を感じますっていうようなことを考えてほしいんです、はい、どこにとか何に、それからどういう社会とか文化っていうものがそこに出ているのかとかですね、うん、それからなんでそういうふうにそこにある、そんな風にあるっていうふうに思えるのかっていうのを考えてほしいです、はい、身の回り、自分の日常生活でもこの部屋の中でもいいです、はい、何でもいいんでここに社会とか文化が現れてるなとか、まあ、もっと簡単に言うとこれは社会とか文化の産物だなっていうような、うん、そういうような、物、場所、出来事、何でもいいんですけど、人の振る舞いでもいいです、はい、そういうものをあの教えてほしいですね、うん、あの最初から正しくというか正解を出さなくてもいいですよ、うん、最初からできるわけないんで、はい、どうでしょうか、自分の身の回りだと、うん、自分の食生活とかは文化だなって思います。おお、ちょっと書いてみる、はい、食生活、うん、食生活に、まあ、社会とか文化を感じる、はい、うん、具体的にどういう、どうでしょう、うちの実家はきんぴらごぼうが甘いんですよ、うん、はあ、で大学芋がしょっぱくて茶碗蒸しもしょっぱいんですよね。で普通あの仕出し弁当とか、うん、なんかお店で食べるときんぴらごぼうはしょっぱいし、茶碗蒸しは甘いし、大学芋もしょっぱいんじゃなくて甘いから、そのうちの独自さみたいなのを感じます。あ、ちょっと待ってね、あなたの、はい、身の回りだと、きんぴらごぼうは甘い、うん、茶碗蒸しは甘い、しょっぱい、しょっぱい、大学芋はしょっぱい、あで、ところが、まあ、それを実家で、ね、どこで、大学で、外でご飯食べるとき、まあ、要するに外食をしてみたら、うん、キングラボはしょっぱい、うん、茶碗蒸しは甘い、うん、大学芋も甘い、うん、あ、なるほど、こういう対比があったんで、どこでも一緒じゃなくって、私の近くのなんか文化、逆に言うと外食した先の文化によって違ってるんだなっていうようなことを思ったっていうんですね、うん、あ、いいですね、
で、まあ、よく食文化とかね、生活の中にこうその土地とか、ね、特異性っていうのがありますけど、こういうのもそうですね、社会というか文化ですよね。他にない他、子供、私保育幼稚の免許持っていてずっと子供に関わってきてるんですけど、子供が遊んでるのを見るとごっこ遊びの中でもちっちゃく社会を作ってるなという感じします。子供の遊びの中に、なんか、子供が何を作ってる、社会を作ってる、社会というか子供の社会、子供の中での社会の理解みたいなのがごっこ遊びの中ですごくあって、お父さん家族ごっこした時とかお父さんいてお母さんいてお姉ちゃん、なんか家族を模倣するようなしてる時とか、まあ、よくありますよね、おままごとみたいな、今おままごとって言うの、おままごととも言いますまあ、要するにお父さんお母さん子供とかって言って、家庭の中の風景を再現するわけですよね、そういうところに、まあ、子供が どういうことなのかな、どういうふうな、なんだろう、その子供のごっこ遊びを見ていてどんなふうに、どんなふうにその社会というか文化を感じるのかっていうのをもう一回教えてほしいんですけど、どうなんでしたっけ？その例えばその家族ごっこをしますってなって、お父さん、お母さん、お姉ちゃん、お兄ちゃんとかすごい役割を決めてやっていくわけなんですけど、その役割をつけて役割通りに振る舞うっていう、その役割を持った人になって集団になるって社会だなと思って、そこでまず家族ってものを作るし、で結構規模が大きくなってくると別の隣の家族がいたり、学校の先生役がいたりして、ちっちゃくなんか私たちの世界のミニチュアみたいなのをその子たちが作っていくんですけど、その役で、その子が私なりのお母さんとしてのアイデンティティというか、お母さんの役割、お母さんってこういうものとか、お父さんはこういう立場でこういうことをする人とか、その各キャラクターに合わせた役割を持って、それをみんなで動かしていく様を見てると社会だなって思ったりとか、あと不思議なお家のルールみたいなのを子供たちが作るんですよ。なんか何時になったら寝なきゃいけないとか、狼さんが来ちゃうからこの町はとか言ってなんかバリア作ったりなんかしなきゃいけないみたいなことをするんですけど、その独自なローカルルールみたいなところってすごく文化だよなと思って、その感じがすごく社会とか文化になってるよな、小さい時からそういう風に刷り込まれていくものなのかなって感じがします。でね、まあ、今こういう食生活とそれからまあ子供がこう集まって行動している風景に社会とか文化を感じるわけですけども、じゃあそういう、まあ、外見的にはまあ全然違うものだけど、こういうのを共通してね、こういうことに共通して社会ってこういうもの、文化ってこういうものっていうふうに定義するとすれば、なんだろうって、これは食生活に現れている部分だし、これは子どもの、ごっこ遊びとか、保育園とか幼稚園での活動に現れている社会とか文化なんだけど、じゃあそれに共通するもの、社会的なものとか文化的なものっていう
のが一体何だろうか、役割と独自のルールかなって私は思います、うん、その役割と独自のルール、うん、こっちは役割ですよね、うんうん、でこっちは独自のルールみたいなもんですよね。じゃあこの定義からして、他の第3の事例をなんか考えて、うん、この定義でいいっていうような確証をしていきたいんですけど、ということでもう少しですね、社会とか文化っていうものを感じてほしいんですよ、うん、あ、逆に言うとこれが現れてれば、あなたの定義がするとそこに社会がある、文化があるってことになりますよね、うん、これが現れてるもの、役割もしくはですよね、これね、独自のルール、うん、で、ルールっていうのはそうしなくてもいいんですよね、別に、うんうん、でも、ルールがあるっていうことはそうしなくてもいいんだけど、そうしてるとか複数のやり方っていうのがあるにもかかわらず、特定のものが許されて、場合によっては特定のものが禁止されてるっていうような状況ですよね。そういうようなものって、そういう視点で見たときに、例えばこの教室の中を限定して見てみたときに、ないですかね、この教室を、このあなたが今出してくれた役割、あるいは独自のルールがある、それに何か伴っているって、どうだろう、教室の中に役割とルール、うん、役割っていうとね、まあ人なんで、うん、まあ今人2人しかいませんけどうん、だから独自のルールはまあ人じゃなくても、うん、物でもいいわけですよね。だからこのものには、例えばこの教室にはこういうルールがある、逆に言うとこういうルールに基づいて教室っていうのは使われてるとか存在しているとかっていう、そんなような見方をしてみたらどうかなって思うわけですよ。教室場所として学校っていう大きな施設の中の一つのお部屋で、学校っていう場所自体が公共の場というか多数の人と使う場所だから、その人、大勢の人と使う上でのルールみたいなのが教室にも多分適用されてると思うんですけど、ということはまあ教室仕様のルールがあるっていうことかな。そうです。例えばどういうのが思いつきますか。場所によっては飲食ダメとか、そこの喫煙ダメのマークもあるし、使ったら元に戻すとか、うん、なるほど、そうですよね。その場で飲食、喫煙やろうと思えばできるんだけど、やっちゃダメ、うん、でみんなやってない、うん、でやるとなんかペナルティが来るってありますよね、うん、まあ、現状を復帰させるっていう、あの机とか椅子移動させるってことはできるけど、元に戻しておく、うんうん、っていうか、まあ戻しておくっていうか、そういうふうにみんな振る舞うよね、うんうん、でそれやってないとなんか後でこれ誰だこんなことしたのみたいなふうに非難されるわけですよね、うん、そうですね、うん、うん、すごくいいと思います。で、どうですか、最初にこうやって食文化とかこう子どものごっこ遊びっていう、まあなんていうかよく言われるやつですよね、社会と文化って人のね、こういうある種の習慣みたいなやつ。でもどうですか、そこからこのあなた自体自身のこう
抽出した定義みたいなのが現れてきて、でこの定義から逆にこの身の回りを見た時にこういう教室っていうのが、まあ、こういうルールがあるとかっていうことに今気づいたわけですけど、うん、最初からこれは思いつきませんでしたよね、うんうん、どうです、あのさっきはこういうことは考えもできなかったとか思いつきもしなかったって感じ、教室って場所が存在するためにあるルールとかいうのを改めて考えてみると、うん、あまりにも考えてなかったな普段っていうところがあって、うん、意識せずに守ってる何かみたいなのが自分の中にあって、うん、でそれを出したら、うん、ああそういえばルールかみたいな感じになったというのが正直なところにして、うんうん、もっとね細かく見ていくと、もっとなんていうか当たり前にしていたことっていうのが見えてくることもあるんですよね、うんうん、そうですね、例えば、うん、これ机とか椅子って呼んでるものも社会とか文化っていう視点から見ると あるな、そこに社会とか文化があるなとか帯びてるなっていう、これですよね、役割と独自のルール、まあ、役割っていうのはこれは人に対応するものとすれば独自のルールだけでいいんですけど、どういうルールがありますか、これは机とか椅子の、椅子は座るものだし、うん、机は何か作業をするものだし、ご飯を食べる場所にもなるし、うん、勉強する場所にもなるけど、でも食事に限って言えば椅子とテーブルを使わないで食べる文化もあるし、文化っていうか、うん、ところもあるし、うん、どのタイミングで、うん、どの場面でこの机と椅子っていうものを使うか、うんうんうん、片方しか使わないのか両方使うのかも変わってくるような気がします、うんうんうん、そうなんですよ、これ机なんですけど、これをどう使うか、これ机って言っちゃうともうなんか余談が入るんだけど、このなんかこう面積がそうですね、50cm、60cm、40cm ぐらいの長方形で、まあ、平らで高さがだいたい 80cm ぐらいある物質を、うん、どういうふうに使うかっていうと、まあここでね、この上にノートを置いて筆記台として使うとか、うん、それからまあ飲食をする時のテーブル代わりに使うこともできますよね、うん、でもこれ例えばこの上で別のこともできるんですけど、いろいろと、うん、例えば私ここに座れるんですよ、うん、でもこの机にこうやって例えば座ってこうやって授業を始めたらちょっとうんって思います、うん、不思議だなと思う、うん、椅子に座ってこう授業をするっていうんだったら別に驚きも何もしないでしょうね、でもこうやって授業をしてたら、なんて思いますか。なぜ椅子があるのに机に座ることをチョイスするんだろう、この人はって思います、うん。ということは、座るっていうことに関して言えば、机より椅子の方が優先順位は高いし、うんうん、机に座ってもいいっていうのは思う。思わない、うん。ちょっとルール破りのことをしてるなっていうふうに見えます。うん、なんかそう。うんということはね、まあ、さっきの繰り返しの繰り返しになりますけれども、あることができるにもかかわらず、それをしないとか、なんだろう、もっと難しい言い方すると、行動を
行動に対して選択を与えるっていう、うんうん、これ、結局はルールっていうことと同じなんですけれど、ルールって行動に対して選択を与えるっていうことじゃないですかね、やろうと思えば非常にたくさんの行動が可能なんだけど、そのうちのいくつかが推奨されるとか禁止されるっていうような時に、そこに社会とか文化があるなというふうになると思うんです。で、さっきも言ってくれたんだけど、あんまりこう、なんていうか、例えばこの食文化とか子どものごっこ遊びとかっていうところには容易に社会とか文化を見出したけど、教室の使用とかそういうものについては、言われてみて、ああそうだなって思ったけど、それを裏返せば日常いかにそれを当たり前っていうか、気づかないままにとどめといたかっていうことでもあるって言っていいのかな、だからそのプリントにも書きましたけど、心理学って当たり前にみんなやってることが研究対象だったりするんですけれど、なんでそうやるのかっていうことをみんな知らないんですよね、でそれをそのなんだかこんなことやってるんだけど別にこうしなくてもいいよねっていうふうに改めて考えてみて、で、別にそうしなくてもいいんだけどなんでこうしてしまうんだろうっていうふうに考えていくのが心理学の、学問としての意義の一つかなって思うわけですよ。大抵どっかで何かやってるんですね、人はね、でもその人がなんでそういう行動を選択するのかっていう、っていうことをこう考えているわけじゃなくって、日常生活は別にそんなこと考えなくてもね、むしろ考えない方がスムーズにいきますけれども、学問とかあと臨床活動をやる上では、この当たり前に済ませていることを考えていくっていうことは必要なのかなって思うんですよね、よく認知の歪みとかっていうじゃない、この行動の中には、認知も含めるとして、どうしてそういうふうに思っちゃうのかとか考えちゃうのかっていうのを含めるとしましょう。いや、含めていいと思うんですけれど、でもいろんな考え方っていうか思いつき方とか感じ方が可能なのにそれを選ぶっていう場合ってありますよね、例えばクライアントさんなんて言ってみれば歪んでるわけです。歪んでるっていうのはあれですけど、大多数から見るとちょっと変わったっていうか少数派の認知をしているわけですよね、だからその少なくとも多数派と言われる人たちの見方とその少数派のクライアントさんたちの見方って2つ成り立つんだけど、なんでそのわざわざ少ない方に、そしてしばしばこう生活にあまりこう都合の悪いようなことをやっちゃうんだろう、考えちゃうんだろうっていうのってありますよね。なんでって考えていくわけですよ、そこで。でその時に、その背後にこの独自の役割とかルールとか役割っていうのがあるんじゃないかっていうのを見ていくと、これ社会心理学とか文化心理学っていうのが見方になるわけですよ。全てがね、社会心理学文化心理学でいけるかっていうのは分かりませんけども、そういうふうに人がある時にこういうことをする、でもそれはいくつか可能な行動の中から選ばれたものだっていうふうに見れないか、で、そしてなんでそれを選んでしまったのかって考えた時に考える時に
そこに社会とか文化の影響があるっていうふうに読み取っていくと、まあそのなんていうかな、なんでそういうことをしているのかっていうのが理解可能になってくる。まあ、そこに、まあ、臨床心理学との何かなに対する貢献みたいなのもあるかもしれないですね。そうですね、このね、認知とか行動に対して選択を与えるものが、まあまあ、あなたの定義、まあ、これでいいと思うんですけど、これが社会とか文化っていうもので、でそれは認知とか行動に対して選択を与えるものだっていうふうに見ていくと、まあ食文化、ごっこ遊び、教室使用の部分、他にもいろいろあるんですよね。うん、例えば、これなんかもそうじゃないですか。なんでこれを椅子と呼ぶんですか。なんでしょう。ね、だって英語だったらね、椅子って呼ばないもんね。どう呼ぶし。うん、だからこれ別にこう呼ばなくてもいいのに、こういう選択をしてるわけですよね。うん、あとは、まあ、言葉を使った、おはようって言われたらなんでおはようって言うの。挨拶ね、だって声をかけられたらなんで言い返さない、言い返すっていうか反応しなきゃいけないんでしょうね。黙ってるっていう選択肢も可能ですよね。で実際黙ってる人もいるし、でも黙ってる人に遭遇するとなんか私悪いことしたっけとかって思ったり、すごくこう不愛想な人だっていう、つまりルールを破ってるっていうふうに見えますよね。で、まあ、これは言葉によるコミュニケーションというのは言葉によるものだけじゃなくて、こういう仕草によって人と人とか何かやり取りするってこともあるんで、例えばこういう会話をするときっていうのは、まあ、基本的に相手の方をこうやって見て話すっていうのが基本だけど、で視線を外しながらこうやってこの前の人と喋ってるのに自分のこう下しか見てない人ってちょっとあれって思いません？でもこういう姿勢だって別に何て言うかな、っていうかそういう姿勢だって取りうるわけなんで、取りうるんだけど、でもその行動の姿勢の選択っていうのはなしっていうことにされてるわけですよね。なしというか望ましくないものとして、まあ非難の対象になったりするわけですよね。まあ、そんなふうにね、こうやってやっていくとかなりのものの中に私たちの生活のかなりの中に社会とか文化っていうのはあるということが、分かってもらえるかなっていうふうに思うわけです。うん、で、じゃあその社会とか文化ってそうですね、この例えば椅子とか机っていう物質とどういう関係にあるんだろう。ちょっと話が難しいんで問いを変えると、椅子とか机っていうこういう、ね、ものですよね、物質ですよね、物質と同じような形で存在してますか。つまりものですかって聞いてるわけです。社会とか文化が物質として存在するかということですか。うん、物質に何かその物質の今言った使い方とかそういうものには現れてますよね。でも社会とか文化そのものっていうのはどこにあるんだろう。机はここにあるって言えるし、椅子もここにあるって言える、ホワイトボードもここにあるって言えるけど、じゃあその
椅子とか机とかホワイトボードの使い方に制限を与えている社会とか文化はどこにあるんだろう。人の中を一人一人の人の中を、うん、一人一人の中、ね、まあそういう物の形を取らないものっていうのがどこにあるかっていうと大抵心の中とか思考の中とかっていうふうにね、言うんですけど、でもね、例えばこういうルールとか役割でもいいし、そうですね、みんながこう独自にそれぞれ考えているものではないですよね、うん、つまりみんな同じように考えてるってことですよ、うんうん、この物体を椅子としか呼ばないですよね、うん、馬って言わないですよね、うん、馬って言ったら間違ってるって言われますよね、うん、そういうふうに目に見えないんで心の中にあるのかなとも思うんだけど、でもそれは本人だけのなんていうかこう独断ではなくて、みんなが共通してそう思ってたり考えてたりっていう共通性があるっていうところなんですよね。じゃあこの共通性はどっからやってくるんですか、うん、だからみんな一様に、まあ、少数の例外とかそこからの逸脱っていうのはあるけれども、大体人々が同じようにやるっていう、ね、きんぴらごぼうを甘く味付けてしまう、しょっぱく味付けてしまう、この2つは違うけどそれぞれの何か地域では同じようにやるわけですよね。なんで同じようにやるんだろう。心の中に、人の個人の中にあるっていうふうに、まあ思えるんだけど、でも個人の中で何ていうか、その人が勝手に思い込んでるわけじゃなくって、共通性があるわけですよね、うん、だからなんか似たような心の中をみんな持ってるわけですよ、社会とか文化が心の中にあるって言ってもね。じゃあその共通性をもたらすものは何だろう。共通性をもたらすもの、うん、というか、まあ共通性がないと社会とか文化があるって言わないよね、きっと、うんうん、ということは、まあ、ここに共通性っていう一つの、その社会とか文化であるためには有していなきゃいけない特徴があるわけですけど、この共通性、みんなの心の中が、まあ、同じような風になってるっていうのはどこから来るんだろうね。表現が出ましたけど、多くのそのルールっていうのは明文化されてないんですよね、まあ、もちろん明文化されてるのもありますよね、法律みたいに、うん、でもそういうのはおそらくそのルールの中でも少数派で、多くのルールっていうのは明文化されていなくって、なんかこのルール守ってねみたいな風に見ればそこに書いてあるってものでもないわけですよね。でも知らないうちにこう身につけてたり、それに従うようになってたり、なんとなくそういうルールかなっていうふうにこう感じたりっていう、そういうものですよね、うん、どっからやってきたんだろう。人が人と暮らすためかなって
人で生きていく分には、うん、あの周りに何もいないのであれば迷惑をかけるとか相手を危険な目にさらすとか不快な思いをさせるっていうことに対して別に一人しかいないのであれば配慮する必要はないけれど、他に自分以外の存在と生きていくってなった時はその人に対して危害を加えたりするようなことはしてはいけないし、迷惑をかけるようなこともしてはいけないし、配慮しなきゃいけないことがあるって考え、配慮しなきゃとか不快なものをさせないってことを考えた時にできてくるもの、そうですね、あの今言ってくれたことをあの正しいんですけれども、これはどういうことを今言ってくれたかっていうと、これはあの社会とか文化っていうものを私たちが、まあ、持ってるというか、うん、なんだろう、人間の生活の中に社会とか文化っていうものが あるというか浸透してるというか、ちょっと言い方は語弊があるかもしれないけど、発明されたっていうのは意味があるからなんですよね。で、その意味を今語ってくれたと思うんですよ。あの自分以外の人と生きていくためにはルールが必要っていうことですよね。で、これはあのだから社会とか文化がある意義みたいな、もっと難しい言い方すると、あのこれ適応的な意義っていうんですよ。つまり自分以外の人と一緒に生きていく方が有利だってことですよ。あの動物を見ると、人間みたいに群れで暮らしてる動物ばっかりじゃないですよね。例えばカブトムシとかカブトムシってこの辺いるかどうかわかんないけど、あのなんか一人で生きてるようなやついますよね。うん、一人でその餌を取って食って、で、まあ自分以外と出会うのは生殖の時だけですよ、多分。うん、だからそういう動物っていうのもいるんで、一人で暮らしていくっていうことだって選択肢としてはあるわけですよね。うん、でもそれをやっていないっていうことは、やっていないっていうことに何か意味があるというか価値があるんですよね、きっと。あのそこすごくいいのは、そういうこともいずれ考えてほしかったんですよ。まあ、先にもう言われてしまったというか気づいたんですごいなと思うんですけど、なんで人のこう人のそのなんていうかな、集まりの中に社会とか文化っていうものが見出せるのかっていうと、まあ、それを持つっていうことを選んでるわけですね、まさにね。でそれには意味があるってわけです。でおそらく人にとってはこのルールを共有して社会文化を作って生きていくっていうことが自分にとっても自分たちにとっても有利だったからなんでしょうね、きっと。逆に面倒くさいこともありますよね。でもその面倒くさいことがある、でもその面倒くさいことよりも有利な方をが大きいんでしょうね、きっとね。という、意義なんですけど、そうですね、もう一回その考えてほしいのは、じゃあこの社会とか文化がどういう形で身についたんだろうってことです。身についた、明文化されていないんで、なんとなく学んでたんでしょうね、きっと。赤ちゃんは社会のルール知らないんで、だけどだんだん成長して、ね、幼稚園保育園になったらもう3歳4歳でごっこ遊びをやってるわけですよね。だから今はどうなんでしょうね。昔はお父さんとお母さんの役割ってもう本当に厳然と分かれてて、もうお父さんの役割っていうと新聞読んでるとか、でその傍らでお母さんがご飯作ってるっていうのがもう典型的なんですけどね。だからそういう時にお父さんがご飯作り出すと、そんなことはしなくていいですよってお母さん役が言ったりとかね、やろうと思えばできるわけですよね、そういう振る舞いだってね。でもそういうふうにそうするもんじゃないよっていうふうに、言われてしまったりするってことは、まあ、そのルール
割の果たし方っていうのをどこかで学んだんだよね、子供はね、うん、どういうふうに学んでいったのかね。見ることとしつけ、うん、だと一番思うんですけど、うん、そうですね、うん、親とか大人がやってることを見てこれはこうするものだって覚えていくことと、うん、これはしてはいけない、これはしていいよって言われて覚えていく部分と、うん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 、によってできていくのかなと、うん、もう少し難しい言い方をすると観察ですね、私はね、心理学の中には観察学習っていうのがあるんですけど、知ってます？はい、うん、で、実際、あとしつけ、これはあの普通に言うと学習と言われるんですよね、うん、あのこのしつけっていうのがおそらく個人と個人の、なんていうかな、中でなんかしつける側がしつけられる側に対して、何かのこうコントロールをしていくわけ。観察っていうのは人が動いてるのを見ててその人たちのやってることをまず模倣してでその、それを何て言うかな、まあ、内面化していくというかそういうようなやり方ですよね、うん、で そうしないと怒られたり逆にそうすると褒められたりっていう、まあ、言ってみれば報酬と罰で本当に学習理論的に学ばれていくと身につけられていくわけですよね。そういう考え方もあるって話をいずれします、うん、社会とか文化がどうやって身についていくかっていう結局これに帰着するんだって、つまりこういうことをしたらこの場では罰せられる、だからやらない、こういうことをすると褒められる、だからやるっていうようなその行動の結果に対してどういうものが予期されるのかっていうことで人間は行動を選択してるんだ。だから社会とか文化の本質っていうのは結局学習理論でいう報酬と罰の随伴性だっていうね、そういう考え方もあるわけですよ、うん、一方でこの観察っていう方に行くと、これ観察学習ってあれは何だろうな、観察してる人たちが例えば何だろうな、褒められてたり罰を受けてたりしなくったって身につけていくっていうことないですかね、うん、そういう時もあると思います、うん、だからそうすると罰と報酬の随伴性によって社会とか文化っていうものを身につけてるっていうのとは違う何か習得のされ方っていうのがあるっていうことにもなりませんか、うん、まあ、いずれやりたいと思いますけれども、そこはね、ちょっとまあ考えてほしいっていうか一緒に考えたいところなんですよ、うん、社会とか文化が持っているルールっていうものが結局この罰と報酬の随伴性っていうものに帰着していくのか、それともそうじゃない何かこう、罰とか報酬に関係ない何かですね、うん、それによって形成されているのかっていうところは、まあ、いずれやっていきたいと思います。はい、いっぱい示唆に富むことを、言ってくださったんで、すごく満足しているんですが今お話ししてくれたことを振り返るためにもちょっとプリントの方に戻りたいんですけれども、プリントの2番のとこね、身の回りの見方っていうことで、生態心理学的社会心理学っていう、社会心理学なんだけど生態心理学っていう見方を
そこに重ね合わせていくっていうことを今からやってみたいんです。簡単に言うと、この机とか椅子っていうのは物体としても存在しているので、物体としてどう私たちが行動を起こせるかっていうことがまずありますよね。で、そのあらゆる行動がこの机に関して可能なわけじゃないんですよね。この上で例えばっていうか、これ食べられないですよね。だから食べるっていう選択肢はこの対象に対しては省かれているわけですよね。で、そういうふうに物として、物が持っている物として、私たちの世界、この世の中っていうのは、まず物質としてその対象が持っている制約があって、それに私たち人間は左右されているっていうのは一つ言えると思います。だからこれはもう社会とかそういうことが仮になくっても起きうることなんですよ。だから私たちがなんでそこでそういうことやってるのっていうふうに問われたときに、一つの答え方は、それはその対象が物質として私たちに対して制約を与えているんだ。机は食べられない。机の他に立たない。多分あなたはこれに腰掛けられないでしょうね。それはなぜかっていうと、お行儀がいいかとかじゃないですよ。この座面が高すぎるんですよね、きっと。身長からすると。だから、相対的に男性より身長の低い女性とか子供にとっては、この机っていうのは座るものにならないんですよね。座るという行動選択をさせないっていうか、そういうものとして目に入ってこないっていう制約を持っている。で、その物質としては制約を持っている、持ってないんだけど、その今までずっとやってきたように社会とか文化として持っている制約っていうのがありますよね。だからこれは私にとって座れるものではあるんだけど、これに座るっていうことは周りの人からちょっとなんかいろいろ言われるわけですね。行儀が悪いとかなんかすごい、変わったことやってるとかっていう。つまりやれることは物質としてはやれるんだけど、社会文化的にはそれは本当はなしなんだよねっていうふうに制約を与えられているというふうに、私たちの身の回りを見たときに、私たちの行動は物として制約されている部分と社会文化として制約されているっていう、この2つが二重になってるんですよね。特にこれが二重になっているものは、人工物と言われる、人が作ったものです、はっきり言うと。こういうものの中にあります。ということは、人工物でないものっていうのは自然のものですよね。自然のものの中には、おそらくこの上の方しかない、もしくは上の方が、あれなんですよ。重点的に、現れている。例えば、そうですね、なんだろう、社会とか文化が全くない、もしくは考えなくてもいい物質としてだけの存在って、例えば何があるかな。この中には、これ全部人が作ったものなので、人工物なんで、いろんな
制約が物として以外のものもあるかもしれませんけど、例えば上に落ちてる石とか土とかっていうのは、社会とか文化は関係なく、こっちでも物質的な制約だけを我々にもたらすものだよね、きっと。まあ、めんどくさいのは、あれを石とか土って捉えるんじゃなくて、あれをなんか誰かの所有してる土地ってなると、あそこの土って持ってっちゃいけないんですよね。それは大学の所有であるからって、厳密に言うとあれは他人の所有物なんで、あれを持ってって勝手に花壇の土にするとかっていうと窃盗罪になるわけですよね、きっと。まあ、そういう例外はありますが、そういう二重写しになってるっていうことです、私たち の世の中のものは。で、特にこの人工物、人が作ったものとか、そうですね、っていうのはこの後者の社会文化的な制約が、非常に強いものとして現れている、だからある人が何かの行動をしている、他にもやりようがあるのにこの行動をしているっていう時には、このどちらかの制約もしくは両方の制約で動いているっていうことになるんです。物質として持っている制約はなかなか変えられません。というのはこれは私たちの体の構造との関係で、もうほぼ非常に強い制約っていうか変えられない制約をもたらしてしまうからです。なんだろう、海藻の類って日本人は消化できるけど、日本人じゃない人たちって消化できない人もいるんだよね、確か、そういうふうに体がもう要するに消化酵素があるかどうかっていう、あとアルコール分解できない人とかね、お酒飲めないんですよね、でそういうのもあるし、あとはやっぱりこう身長とか、筋肉の量とかっていう、そういうものによって、そうですね、ここに何かこう強盗というか危機が迫った時、私だったらこの椅子を振りかざしてその相手にこう抵抗するっていうことができると思うんですけど、こうやってね、だからこれ私にとってはこれは振り回すっていうことを可能にしてくれるんですけど、可能にするっていうかできるんだけど、できる、あ、まあいいよ。少なくともこれ幼稚園児はできないんですよね、ということはこれは幼稚園児だと筋肉の量が足りないから、これはこう振り回すっていう行動はできないわけですよ、そういうふうに物理的に制約されている、その時に関係するのは私たちの体の在り方です。体とその対象がどういう関係にあるのか、その体にとって重すぎるとか軽すぎるとか、そういう物質の特性と身体の特性がマッチするかどうかっていうことで、この物質としての制約は出てくる。で、それが物質としての制約はそのないというか、物質的には OK なんだけど、社会文化的にダメとか、特定のものが推奨されるっていうこともありますよね。だからこの二重の制約があるんだっていうふうにまず世の中を見てほしいっていうのがこの授業の今日のメッセージの一つです。で、特にその下の方ね、物質としてはできるんだけど、可能なんだけど社会文化的にはできないなっていうようなものが結構いろんなところにあるっていうのを知ってほしい。だから自分がやっていること、例えば、ね、床の上を歩いているっていうことも、これはなんだろう、これは物理的に可能になっていることでは確実にあるんだけど、社会文化的に見たときにどうなのかっていうことなんですね、この上を歩くっていう、で、もしそうだとするとこの歩くっていうこと自体が社会文化的な行動なんですよ、もうすでに、どうなんでしょうね、これは、ね、
あの例えばあそこのこの校舎の前の舗装してあるところであそこを歩くっていうのは OK ですけど、あそこであれスケートボードとかやるとおそらく怒られるんですよ、でもあれ物理的にはできるんですけどね。あとは廊下を走ることってできるんですけど、走るとなんか注意されたり、ね、廊下はなんだっけ、その廊下を走らないとかよく小学生とか言われますけれども、あれ物理的にできるんだけどね、でもあそこを走るっていう行動は禁止なわけですよ。あと教室の中では静かにしていることとかね、授業中静かにしていることとかっていう、そういうのも物理的ではなくて社会文化的な制約としてあると思います。でね、ねもう一つね考えてほしいことがあって、まずこの見方二つのこの制約で周りを見るっていうことはいいですが、じゃあねちょっとねここでねものなんだけど特殊なものについて考えてほしいです。ものです、物質なんだけど物質なのかなっていうか、いやこれ椅子とか机とは違うだろうみたいなね、そういうようなことについて考えてほしいんですけど、それはですね何かっていうと、ここまで消して、それは人、もうちょっと広げると動物、これとちょっといわゆるものとどこが違うかって考えてほしいんですよ。人も体を持ってます、動物も体を持ってます。体は何でできているかというと物からできています。でも物ではないですよね。ていうかそういうふうになんか特殊な物質なんだけど、特殊な物質として我々は人とか動物には相対しますよね。何が違うんでしょう。命がある。ああ命がある。もう命ね。その命ってなんだろうって。いやそうなんですよ、ね。私たちが関わった時に関わり方ってこれもおそらくね2種類ぐらいしかないんですよ。一つは体で接触するっていうのと、そうですね、あとは体で身体で接触この机椅子に座るとか机の上で物を描くとかっていう、これ身体的に接触してますよね。動物とかは人間に対しても身体接触によって関わることは可能ですよね。でもう一つ正確に言うと二つかなあるんだけど、わかる視覚によって関わる、まあ、要するにこれは見たり聞いたりっていう、動物とか人間の振る舞いは目で見えますよね。そうするとあの人あの動物何やってるかとかどう動いてるかっていうのは分かりますよね。で聞くっていうことも、ね、どういう音立ててるかとか何喋ってるかっていう、そういうなんていうかな遠隔的にこう作用する感覚によってその対象と関わる、見たり聞いたりっていう、まあ、情報を得るっていうんですよね。そういうことはありますよね。でもう一つはそうですね、コミュニケーションなんです。
はものでもやりますね、うんうん、これは人とか動物同士じゃないと別に、うん、あの物とコミュニケーションするっていうふうに言わないですよね。言わないし、やってると思う自分が。やらないです、うん、じゃあその物にはやらず人とか動物にはやってるコミュニケーションって一体何だろう。コミュニケーション、うん、広く考えればそれは情報を伝達するための手段ではあると思うんですけど、でも伝えたいのはその情報だけではないし。情報だけでないものっていうのは何だろう。なんかすごく曖昧なんですけど、それこそ気持ちとかそういう事実的なものだけじゃなくて、ああこれは事実ってことですね。事実というか、なんかその、うん、第三者から見てもあの正しいことを伝える手段としてコミュニケーションだと思うんですけど、でも第三者から見て正しくないものを伝えていくのもコミュニケーションというか、うん、その人の、うん、なんて言うんだろう、あ主観みたいな、主観密、主観とかを伝えていくこともコミュニケーションだし、あとは何、いわゆる優しさとか愛情とかそういうものを伝えるっていう意味でもコミュニケーション、よく手当てとか言うけど、そういうことだとコミュニケーションだから、うんうんうん、で、そうですね、じゃあこれをどういう形でやってますかね。言葉にするのもそうだし、うん、態度、うん、行為で示す、うん、じゃあね、言葉って言葉ですよね、うん、これ体使って音を発するっていうことで実現させてますよね、うん、態度とか行為っていうのもこう体をなんか使ってやることですよね、うん、物に対しても体使いますよね、うん、じゃあその物に対してやってる行為と人とか動物に対して、人とか動物同士がやってる行為ってどこが違うんでしょうか。方向性があるかないか、うん、でも双方向性っていうと、例えばあの物理的に言うと作用反作用の法則っていうのがあって、うん、物に対して何かをやると必ず反作用があるっていう点では総合的なんですよ、うんうん、ちょっと一緒にしていけないかもしれませんけどね、ちょっと待ってね、総合的、うん、双方向って言ったかな、総合的、いいですね、双方向、まあ今の作用反作用はちょっと置いておこう、あのということは物に対しては一方向ってことね、うん、あんまりコミュニケーションするときは自分が自発で投げて相手からの自発で返ってくることを期待するとか、それが前提だと思うんですけど、物に対しては自分で自発は的に返って動かしたりするけど、この物自体からなんか自発的に返ってくるというか、なんかその何、うん、返ってくるものはないと思うので、うん、なるほど、そうですね、あの物は何もしなければそのままですよね、うん、で接触をするとその力によって変化をしますよね、これがまあ物理法則ですよね、慣性の法則でしたっけあの
力を加えなければずっとそのままであり続ける。で力を加えると、まあ、物理的には加速度がつくとか、まあ、もっと簡単に言うと変化するってわけですけど、でもということは外から力が加わらない限り動かない、変化しないんですよね、うんうん、でも動物とか人間は勝手に動くっていう、うん、だってコミュニケーションをしているのは人と人のコミュニケーションだと考えれば、うん、コミュニケーションを取ろうとしている相手は私だけとコミュニケーションを取っているわけではないから、私以外の力も加わっているはずだから、うん、常に変化している、うん、同じではない、うん、常に変化しているっていうのは、例えば風が吹いているときに葉っぱが舞いますよね、はい、うん、でも葉っぱが舞うっていう挙動をしているっていうのは、あれは力が加わって動いているだけだなっていうふうに、うん、思うよね、うんうん、じゃあ人間とか動物がこうなんかこう一緒にいるときにこういろんなこう姿勢を取り合ったり言葉を発したりっていうのは、あれですか、風が吹いて葉っぱが舞ってるのと同じではない、ではない、うん、どこが違うんだろう、物理的じゃないものの刺激というか、うん、力を受けているから、ありますよね、うん、今すごく重要な言葉を出してくれたんですけど、この物理的でないっていうことですよね、うん、物に対する関わりって物理的なんですよね、人と物でもいいし、あと物と物、だから風が吹いて枯れ葉が舞ってるっていうのは、まあ、風がある種の風って、まあ、空気の運動ですよね、空気が持っている運動が枯葉に伝播して、で、まあ、その分だけ風の勢いは弱まっているんだけど、つまり葉っぱを動かす力に使われちゃったから、でもあれは物理的な接触が連鎖しているだけなんですよね。で大元はどこかって探っていくとビッグバンとかになっちゃうんだろうけど、基本的にそうやって力をこう伝え合ってるだけですよね。ということは物っていうのは力が加わらない限り動かないわけですよ。で、でも物理的でない刺激ってどうなんですかね。物理的でない刺激はどこにあるの？物理的でない刺激。例えばどういうものを想定してるんだろう。そしてそれは物質とどう違うんだろう。それこそ。感情は物理じゃないし、感情はどこにあるのってなっちゃうんですよね、うん、でもそれを感情物理じゃないとして、でも感情どこにあるのって言って脳みそって言ってるんだよ。脳みその中のホルモンのバランスってなったら、ホルモンは物質だから物理になってしまうし、うん、まあ、そこはね、よく脳の研究やってる人が、私たちの意識っていうのはどうやって実現されてるかって考えるんだよね。脳で起こってることは電気的な作用と化学物質が出てるだけなんで、物理的化学的なその相互作用しか起こっていないんで、そこから私たちが例えばこれは赤いとか硬いなとかっていう意識状態を持てるっていうのはどうやって出てくるんだろうみたいなね、そういうことは今あなたが考えているようなことをずっとやってるんですけど、だから非常に難しいことなんで、あまりそこ深入りしない方がいいんですけど、少なくともなんとなく直感的に物じゃないものをがやり取りされてるっていうようなこ
ことは掴んでるんですよね、うんうん、まあそれをね普通はねあの意味とか情報って言うんですよ、うん、で意味とか情報はそれ自体出せって言われても出ないんです。出せない、うん、だからあの影みたいなもんで、あの影って影だけでは存在しないですよね、うん、物がないと存在できないですよね、うん、でも影は物ではないですよね、うん、そんな感じなんですよ。つまりね、意味とか情報っていうのはそれを運ぶ担い手として物質を必要とするんですよ、うん、でも物質じゃないですね、それ自体は、うんうん、だから例えばあんまりいい例じゃなくてごめんね、あの例えばある人がこうバカって言ったりとか、でこれバカっていうのは物理的にある周波数の空気の振動が出てるだけですよね、物質的に言えば。でもバカっていう風な音声が人と人の間で発せられた時にはそれは意味を持ちますよね。なんかバカにされてるとか、まあ、こうバカっていうのはあの、ね、可愛いやつみたいな意味で使うこともありますけど、でもあの それ自体は空気の振動には解消されないですよね。空気の振動っていう形を取らない、取る必要はあるんだけども、その形の上にはないものですよね、うん、だから影みたいなもんだけど、うん、だからこの意味とか情報っていうのを物理的なものによって動物同士とか人間同士、それから人間の動物ってやり取りしてるんですよ、うん、じゃあその物理的な何かっていうのは何かっていうと、一つは言葉とか音ですよね、うん、それからもう一つは身体の挙動です、うんうん、だからあの例えば僕はこうやってやったら逃げるでしょ、多分もっと近くでやったら、うん、なんでっていうことです、うんうん、だからこれは僕は右手上げてる、あなたの例えば30センチぐらいの距離で右手を上げたっていうだけなんだけど、このマジックなんて、でもあなたはそこになんかこう このマジックで殴られるんじゃないかっていう風なあのメッセージを感じ取るわけですよね。そのメッセージってのが意味とか情報なわけですけど、だからこの部分に これには入ってないんですよ。入ってないんだけど読み取るんですよね。というふうに、動物同士とか人間同士、もしくは動物と人間の間で起こることっていうのは、まずその体にメッセージを、意味とか情報を見るっていう、感じ取るっていうことをやってしまうんですよね、うん、でこれがね感じ取られるものなんですよ。だから例えば僕がこうやってやった時に、あなたがこう後ずさりした時に、 あなたはなんで後ずさりするかっていうと、殴られるんじゃないかっていう、これ殴ろうとしてるっていうメッセージを読み取ったわけですよね。でも僕はそうじゃないっていうことだってあり得るわけでしょ、うん、全然違う意図でやったっていう、これずれてるわけですよね。で何が言いたいかっていうと、どうしてある人がある行動を取ったのか、姿勢とかこう身体的な振る舞い取ったのかっていうのは、この人の意図なんでやったのかっていうことと、どう取ったのかっていうことっていうのはずれる可能性が多分にあるわけですよ、うん、でこれ動物見てるとすごく感じません？この犬は怒ってるんだろうかとか、うんね、こうワンワン泣いてるけどこれは何だみたいな、うん、動物同士だと、動物と人間だともっと分からなくなるわけですよね、うん、でもそこでお互いが意図を読み合ってるわけですよ、うん、でもその意図っていうのは本当にそうなのかっていうのは分かんないですよ、うん、だから何が言いたかったかっていうと、人間同士、動物同士、まあ、要するに生きてる生き物同士が出会う時に起こることっていうのは物と違って、相手の意図は何なのかっていうのを読むんだけど、読み切れない部分があるっていう、そういう接触の仕方なんですよ、うん、で物はね本当に力を加えない限り動かないんで、言ってみれば何ていうか、こいつの意図とかって考えなくていいんですよ。でも人間とか動物っていうのは、こいつはこいつの自発性でとか意図で動いてるはずだから、それを読まなきゃいけないわけですよね。でも読み切れない。でそれがお互い同士
起きてるわけですよ。でこれをね、あのお互いがお互いこう分からないっていうのをダブルコンティンジェンシーっていうんですね。物についてはこうやって物と接触するとだんだんこれ分かってくるでしょ。いろんな特徴を持っているとかっていうのは、で私の身体によって何が可能なのかってだんだん分かってくるんですよ。でも人人物も動物動物とか生き物同士だと分かんないんですよこれこうすれば必ずこうなるってもんじゃないんで、物はこうすればこうなるってことですよね。でどうなるのかっていうのが細かく分かっていくっていうだけなので、だからなんかこう曖昧なものがどんどんこう明確になっていくっていう、接触していくと、そういう特徴を持ってるのがものなんですよ。でも人とか動物ってどっかで分かんなくなるっていうか、大体にしか分からないじゃないですか、というね、特徴を持ってるっていうのが動物とか人なんですよ。でなんでこういうことを考えていくかっていうと、じゃあそれってすごく生きていく上では不便じゃないって思わない？不便です。こうするとこうなるって分からないわけだから、でもじゃあなんでそれをそうですね、持ってしまってるっていうか、なんでそういうことが起きるんだろう。犬と犬同士だったらとか、昆虫と昆虫同士だったらこういうのってあると思う。糸の読み合いみたいなのをして、読み切れない不自由さみたいな、不便さってないと思う、よくミツバチの、ミツバチが言葉を持ってるとかって聞いたことないですか？あれ言葉を持ってるっていうふうに言ってるけど、あれ人間の言葉はまさに今言ったようなダブルコンティンジェンシーがあるんですよ。つまりどういう意図で言ったのかっていうのは読み切れない部分なんですよね。でもミツバチのダンス言語ってあれ実は言語でも何でもなくって、単なる信号なんですよ。信号って意味の読み間違いってないでしょ、ほとんど、ね、だから交通信号っていうのは赤が出たら止まれなんですよ。であれがあれにその読み切れなさがあったらえらいことになりますよねミツバチのダンス言語って呼ばれてるのも同じで、あれ8の字こう描くんだけど、この8の字の描き方とスピードによって餌場の方角がどっちかっていうことを言ってるだけなんですよ。でそれは完全にっていうかほぼ一対一対応するんで読み間違いはないんですよ。でも人間がこうやってやってるとさ、なんか悩んでるのかって思ったり、手持ち無沙汰なのかとかっていろんな意味が読めてしまいますよね、だからそういう不自由さがあって、だから言ってみれば定時の動物ほどもうこうしたらこうなるっていう、ほぼ情報は間違いなく伝わるわけですけど、だんだんこれが工事になってて、犬同士だとどうですかね。犬同士もマジの喧嘩と戯れっていうのは区別してるんですよね。噛むでしょ、噛むけど本当に噛まなくてじゃれてるだけっていう噛み合いっていうのをお互いこう発して、こういう犬とかはじゃれてるんですけどね。でも人間の場合だとこの不確定さっていうのはすごく大きくないですか、じゃあなんでそんな風にそれ生きていくで不自由でしょ、なんででしょうっていう、なんでそんなもの持っちゃってんだろう。普通不自由に生きていくことしかできなかったらそれは適応的ではないので、そういう特徴っていうのはなくなっていくはずなんですよ。なくなるっていうか、そういう特徴を持っていく個体は生き延びていけないんですよ。でも逆に言うと、そういう不自由さを今の私たちも持ってるわけですよね。でも私たちっていうのは生き延びてきた先人たちの子孫なので、その生き延びてきた、言ってみれば勝利者であるにもかかわらずこの不確定さを持ってるっていうことは、それはその不確定さっていうのは実は不自由さもあるかもしれないけど、それ以上の適応的意義があるって考えるしかないんですよね。もしくはその不自由さを何か低減させる仕組みを開発したんですよ。
それがこれなんです。社会文化なんです。つまりルール。だからバカっていうふうに言うと、まあ、バカにされてるのか可愛がられてるのかってわからないけど、まあその2つか3つぐらいの候補に絞れますよね。うん、だからなんていうかな、その結局この言葉を発するっていうことによって、まあ言ってみれば実質無限の選択肢を3つか2つに絞ってるわけですよ。でその複数の選択肢があるっていう点では不自由さはあるんだけど、でもその不自由さを補ってあまりあるものが私たちの言葉を使うっていうことによってもたらされてる。だからもうなんとかこの不自由さを最低限にするために開発されたのが社会とか文化っていうものなんじゃないかと、っていうふうに考えられないかななんて思うわけです。という、だから何を言ってきたかっていうと、なんで私たちに社会とか文化っていうものがあるのかって話をしたかったわけですよ。でそれは私たちがその人同士接するときに現れてくるその情報の不確定さみたいなやつをなんとか最低限にするために、まあ、縮減とか縮約っていうんですけどね、開発したものであるという、そのために社会とか文化っていうのを私たちは持つことになった。で、じゃあそういう社会とか文化がどうやって身についていくか、ね、さっきありました学習の論理、報酬と罰によって身についていくのか、そうじゃないなんか論理があるのか、そういうことを問うていきたいなってこれから思います。で、あとは何があったっけ、話してないこと、そんな感じかなというようなことを考えるのが僕は社会心理学だと思っています。人間である以上っていうか、人間に生まれてしまったっていうか、人間という種の一員として生まれてきたからにはもうこの不確定さを持ってしまってるんですね、残念ながら。でもそれをそれがあってもなおその適応的であるっていうことが人間にはある。それは何によってきたか、もたらされてきたかっていうと社会とか文化なんじゃないかなと。だからね、ミツバチだったらこれで必ずね、仲間のミツバチたちが特定の方向に飛んでいくんですよ。でも人間の場合だと言葉は複数の意味持つでしょ、だから誤解招くことがあるんですよ。そんな不確かな情報伝達の手段がなんで人間にあるんだって、こっちの方がある意味すごく適応的なんですよ。嘘つかないから、嘘ってないから。でも人間の場合嘘とか誤解がついてもあるんですよね、言葉によってもだし、こういう態度とか姿勢によっても、なんでそんなふうになってるのか、それがね、有利なんだっていうことがあったんでしょうね。でもその有利なんだけど、でもある一部分を取るとそれが不自由なところもあるわけですよ。誤解招いて仲悪くなっちゃったりとか、あとそれから勝手に意味を取って、まあ、要するにクライアント的な間違った意味の取り方をしちゃう、そういう代償もあるんだな。で、だからまあ社会とか文化がこれからお話しするけど、どうやって出来上がっていくかっていう話を知ってると、なんでこの人こういうふうな意味にとるのみたいなのも分かっていくんじゃないかなという、そういう臨床的な意義はあるのかなというふうに思ってるわけです。はい、ということですいません、時間が来ちゃったので、今日はこれで終わりにして、次回はですね、社会心理学には今言ったこの社会の話っていうか、社会自体を問題にする問題意識があっても良さそうなのに、社会心理学が社会を失っていくっていう、社会を扱わなくなっていくっていう、そういう現状があるんで、そこで一緒に泣いてみたいと、はい、ただ実はこの報酬と罰の随伴性だけでいけるっていう人たちはむしろ社会は消していくんですよ、こっちでいけるからって、
なんかそういう考え方もあるんですけど、それはね多分第3回あたりでやるかな。とりあえず来週は一緒に泣くと社会心理学がいかに社会を扱っていないかっていうようなことをやっていきたいと思います、はい、では今日はこれで終わりです。カメラの向こうの皆様ありがとうございました。